背の高い建物は見当たりませんね。なんでもアリススプリングズの町は開拓時代の19世紀末に生まれ、交通の要衝として発展してきたんだとか。きっとたくさんの旅人がこの町を通り過ぎていったんだろうな。荒野の町、一つ歩いてみますか。おはようございます。時刻は午前9時。青い空、緑の木々、通りはレンガ色。なんだかカラフルだな。地図を見てみよう。荒野に囲まれた南北6キロほどの市街地。真ん中を流れるのがトッド川で、今はここ、町のほぼ中心だ。あのおじさん、オーストラリアっぽいですね。おはようございます。こっちは赤ちゃん。おはようございます。うわ、向こうから子供たち多いですね。どうも。ここショッピングモールだ。みんなでお買い物だな。道の向こう、荒野の真ん中だっていうのに結構緑が茂ってますね。この建物、人が入っていくぞ。なんだか壁に細かい模様が。なんだろう。家族連れ入ってくる。扉開けて何か取り出してる。落っことした。どうも郵便物みたいだな。おはようございます。ぼちぼちです。どうも。ここ一体何なんですか？何か取り出してましたけど。This is our post boxes because we don't live in town. We live outside of main town, so we don't get mail delivery. So we have a post box. ここ郵便局。お宅は遠いんですか？I'm roughly 17 k's out of town. 17キロ。ちょっとありますね。Not really. Not really round here. もっと近くに郵便局ないんですか？Next place, yeah, would be Tennant Creek. テナントクリーク。Yeah, which is roughly, Tennant Creek. そこも遠いんですね、きっと。About 400 k's. 500. 400-500キロ To the next post box, yeah, post office. スケールが違うな。いや、どうもお邪魔しました。No problem. See you. どうも。Hello, mate. お知り合いかな？頭撫でて。じゃこのおじさんも遠くに住んでるということか。こっちにも。なんか社交場にもなってるって感じだな。それじゃさよなら。これ全部私書箱か。